はい、ということでね、本日は、買い物動画ということで、今回京都に来ております。京都はですね、こちらゾンロフトマンさん1981さんにね、お邪魔させていただいているということで、よろしくお願いいたします。あのロフトマンさん、この並びにこのお店だけじゃなくて他にも何店舗か系列店があるので、ほんまに歩いてすぐのとこあるんやけど、今回はこちらの店舗でお邪魔したいなと思いますので、よろしくお願いいたします、はい、ちなみに今回は何狙ってるかって言ってくれてたけど、うん、まあ、持ってないダウンジャケットがあればそれ、うん、フリースとか、うん、中間着もあればって感じだけど、うん、多分俺のは早く終わると思う、うん、次バトンタッチしようと思うから、やった、先行きたいなと思います。ありがとうございます。まずはカナダグースからね、ありますけども、はい、あ、カナダグース、あ、アルコールですね、はい、アルコールバーさんなんですね、君はね、はい、これすごいよな、ダウンベストってなんかな、引かれんねんな、わかる、わかる。そしてバブはね、でニードルズとかありますけどね、ふわふわ、あ、なんかのスバルで、へえ、あ、なんか今年新しくなったんだっけ、あ、そうなんや、あ、ほんまや、うん、この中のとこやろ、そう、中のところがなんかちょっと変わったよって、へえ、でも去年めっちゃ履いたよな、私そんなにかな、履いてない、俺ずっと履いてたよな、うん、履いてた、結構セレクトショップで最近よく出てんねんな、へぇ、確かになんかアイドルとかも着てる、インスタとかで、あと俳優さんとかも着てるよね、あ、これもや、なんかあの大阪万博のミャクミャク様みたいだね、何それ、これなんや、え、なんだそれ、なんかブランドさんです、ね、あ、へえ、ダウンですか、コンセプトとしては僕ら本心だからやらせてもらってるんですけど、あ、はい、それこそ空気をまとうっていう感覚のものが付与されてるブランド、空気をまとう、そうなんですよ、なのでエミュレーション、そうなんですよ、本当に空気を、あ、これ空気なんですね、入れられるようなダウンじゃないんで、ある程度こう保温性っていうのを保てるっていうような作りなんで、普通のやっぱりこうダウンブランドなのを展開されるような保温力のあるダウンとはまたちょっとね違う発想、着眼点での温度の作り方ですかね、効かないですもんね、空気入れるっていうのは ね、ブランドとしてはもう何年もやってる、そうです、そうです、なるほど、店長さんですお願いしますお邪魔します、すいませんすごい広いぞ、これレディースショー、このあたり、あら、まあ後でチェックしないと、これなんやろ、ん、クローズルイスみたいな感じだ、うん、パッと見たぽかったね、なんかタック見た、これなんかえ、なんかなんだろうね、これ知ってる、これ、うん、知らん、普通のロゴ的な、なんだろう、 CP、 うわ、初めて知りました、聞きました、これなんすか、CP カンパニーって言ったら、あの、まあ、結構もう昔に設立はされてるんですけど、はい、イタリアとかで昔クラシックのカーレースとかが実際にあった時、うん、そういった時に CP カンパニーっていうブランドさんが選手の、まあ、運転手されるような方々に洋服を、まあ、提供してたようなブランドさんだったんですよね。いわゆる砂ぼこりだったりとか、 あとは、まあ、日光から遮断するためにっていうのでゴーグルのついてるようなジャケットとかも持ってて、これとかは本来昔とかだったらそういう時計ですね。あ、なるほど、はい、時計っていうのを一応特に中に入れて、そこが付けて見えるようにとかっていうのが昔ながらのそういうディテールっていうのが残ってるんですね。そうです、継承されてる、もうアイコン的な感覚なんですけど、うんうん、なのでこういう、もう今はさすがに入れたりはしないですもんね、もう完全に今となってはもうデザインですね。おお、これ、あ、一応、あ、見えるっちゃ見えるんか、うーん、おー、ほんとだ、これとかが多分分かりやすいかもしれない、おお、すごいな、おお、
ゴーグルジャケットとか、これが一番有名。いわゆる世界的に見てもこうガーメント大手で化学繊維を染めるっていう技術、うん、今って当たり前ですけど、うん、それを一番最初にやっぱりやったのがこの元々の設立者のマシモっていう人間が初めて化学繊維に、まあ、着色を成功させたっていうような事例があって、なので僕たちからするとですね、何でしょう、スティーブ・ジョブズみたいな、もともとストーンアイランド、うんうんうん、あそこの親がここです。元々ここがあって、火星なんですけど、へー、ストアランドってなんかダウンってイメージですかね。そうですよね。これもすごいな、何やろこれ、おお。あ、グースがたくさんだ。ここカナダグースばっかりやな。ねえ、すごいね。わお、すごいよ、すごいね。量多いですね。カナダグースと僕たちメインでやってるのが、あとピレネックス、あとダウンとかですよね。ダウンピレネックスもあるんですか。定番的にやり続けてるのが、でこれぐらいの時期になるといつもここ一室がこうダウン一色に変わるっていう感覚ですかね。へえ、ピレネックス、あ、入るここか。今からもうちょっと増えますけどね。ピレネックスのね、定番のやつって今もないんですかね。アヌシーかなんかって言ってましたけど。ありますよ、ありますよ。今も販売はない。ちょっと待ってください。はいはい、すごくないここもう倉庫やん。オフィスこれこんな感じしようかな。あ、いいね。これでさ、うん、総額で1000万あるよな。1着20万、10万として、うん、100着あるよな。すまないか。このブラックレーベルっていうの何も見えへんよな。でも100着くらいあるんじゃない。今か、今更かい。あ、これ見てよ、ブラックレーベル。何それ。その普通のカナダグースってこっちのワッペンや。うんうんうん、かわいい方ね。このワッペンじゃなくてブラックレーベルって言って、待って、ちょっと若干テイストがちゃうんやな。プレネックスあるんやったらちょうどええな。プレネックスもな、なかったから、うん、あ、そうなんだ、うん、ありますか。あります。あ、じゃあいいですか、来ても。プレネックスっていうのはさ、うん、それも有名やねんな。何やったかな、モックレールのダウンとか作ってるような会社やったような気がするんだけどな、もともとは。あ、ありがとうございます。これね、アヌシーのエルです。やっぱアヌシーが一番定番ですよね。一番定番ですね、うん、サイズ僕でもこれぐらいですね。多分サイズそれぐらいでいけると思いますよ。いいですね、はい、じゃあこれでお願いします。色って他何かありますか。あ、ね、黒とかネイビーとかであるかなと思います。でまたこのポケットの中に入れた時の生地もいいっすね、柔らかい。これ今までなかったかも、ダウンで。なかったですよ。ねえ、ふわふわ。ほんとだ、良さげな。マイクロフリースみたいな。はいはい。じゃあ僕ネイビーにします。じゃああともう一種ポッと僕見させてもらって次バトン出す。あ、はい。でもこういう英国的なクラシックなんも俺好きやねん。ああ、好きだね、たっくん。まあ、こういうシングルライダーとかもいいなと思うねんな。ダブルじゃなくて、うんうん、ダブルや今これ1本のやつもかっこいいなと思うね。それもオーダーであるの。そのルイスはあんねんけど、ルイスはダブルやねん、メインが。あ、そうなんだ。といえばっていう、もちろんシングルもあるけど、うん、じゃあ次もしシングルで買うとしたらもう普通の既製品ってこと。いや、じゃなくて違うブランドで買う。違うブランドでオーダーするってこと。オーダーするかもしれない。へえ。こういうコートも良さそうやんな。うん、あんまたっくんピーコートってイメージないけどね。ピーひんな、可愛くなっちゃうもんね。でもコートもいつかしたいね。うんうん、見たいな。イギリスのやつとか、うん、絶対かっこいいよ。オールデンですよ、靴。ゴールデン。オールデン。オールデン。うん、アメリカのピカピカやねん。コードバンって言って、お尻、馬のお尻の皮。へー、すごい、このロングコート、うん、大人の男性って感じ。うん、なんか大会山とか似てる感じだよね。うんうん、あれ、こんなとこ隅に何かがあった。うん、あれ、なんかさんがだ。なんかじゃないか、なんか、なんか落ちてると思ったらさ、見て、違った、埋め込まれてるな。これなんで埋め込んでるんですか。当初、それこそ僕らの思
お店が出来上がった時ってできるだけ僕たち現場スタッフの手でお店も作りたいなっていうのがあったので。埋め込んだんですか？その当時、そうです、本当に立ち上げのメンバーの一人がある程度こう設計とかっていうのもなんか考えてやってくれてるので、多分こういうのもデザイン的にスニーカーとかデニムとかも入ってますね。あ、ほんまや。こういうのってさ、多分常連さんでも知らんかった人おるんじゃん。なんでデニムなのかなとか思ってたけどさ、実は埋め込んだんですって言ってさ、ね、ゴールドラッシュみたいなね、そんな感じですよね。笑ってるけどゴールドラッシュしてるか、うん、昔の人がデニムをあのこの人が埋めてたんでしょ。知ってるよ、何回も話されたんだから。そうかそうか、ごめんごめん。じゃあちょっと交代しようか。俺も一通り見ました。ほんと早っ。どうぞ、次はじゃあレディースのターンです。はい、あ、すいません、すいません、ありがとうございます、いろいろと。次レディースに行きます。レディースはどこ？レディースその辺よ。この辺か。この辺りもそうですし、7割ぐらいだと思うんで、でもこういうテイストやったら基本メンズが多いからね、まあ3割やったら十分な感じですよね。隣2軒隣のロックの花でレディースだけ。あ、なるほど。まあ、それはそれでまた店長さんも違うくて、方針も違うくて、バイヤーがそれぞれの店舗にいて、すごいな、店長もそれぞれの店舗にいてっていう感じですね。すごいですね。ピンク入ってたもんね、パーソナル。おう、じゃあこの茶色があかんのかな。グレー、うん、ピンとこへんかった、痒くなるかなと思って。あー、中着るもんやろ、それはさすがに。首元とかさ。あ、でも可愛いね。まあ、可愛いらしいやろね。ね、まあ、それは完全に僕の自腹で買うことになるんだけどね。え、タクの自腹？ありがとうございます。これ着てみる？そうよね、これも可愛いよね。コート、うん、チェックのコート似合うんちゃう君？うん、似合う、似合う、やっぱり似合うと思う。どうですか、気になるのは。一番気になるのはこれかな。でも首詰まってるかな、ちょっと着てみるの分からない。店長さんに言うや、じゃあ着てみようかな。 あちらでしたわ。あ、そうです、すいません。どうでしょうか、どう、はい、そんなに詰まってはないと思うけど、ちょっと大きい、ゆったりしてる、ちょっとゆったりめ、ちょっとちゃうかった。いや、可愛いね。ああ、あ、色時間も出てくれてんで。店長さんおいくつですか？20代ですか？あ、若い、すごいですね。そんな店長をやってはって。あ、いいんですか？どうでしたか？ちょっと保留にさせてもらいます。保留で、はい、はい。店長さん若いで、やっぱ20代で。28でしたね。いや、だって若そう。肌もな、うん、肌もめっちゃ綺麗だもんね。肌が若い、なんか和製のヨーロッパ人みたいな、うん、あ、でも分かるかも、分かるかも。めっちゃ目綺麗だもんね。純日本の人、このシャツでレザー似合わない？確かに。え、ほんで何もなかった、うん、自分で似合いそうなの、うん、多分私は着こなせない。とりあえず俺ダウン買わせてもらうでしょ。いいよ、じゃあそれでお願いします。ベンツ、これ有名な。ベンツ、うん、革の手袋なんですよ。革のベンツ、うん、デンツっていう。あ、デンツ、デンツ、ごめんごめん。デンツって聞こえた。一個一個知っていくな、うん、うん、ゴールドラッシュも知ってるもんな。それは知ってるさ。そうか、ごめんごめん。なんか時計もすごいクラシックな時計があるぞ。やってます、つい最近出ましたね。値段も安い、6000円だ。6万6000円やった。本当のアンティークの1960年代とか古いものだったり、40年代のものとかの手巻きの。しかも成功なんや。そうです、そうです。ロレックス置いてたりとか、もうちょっとね、本数あったんですけど全部売れちゃいましたね、本当に。今時計人気っすもんね。今日覚えることがいっぱいあったんやけど、一、うん、つ覚えたことは、うん、イタリアのゴーグルのブランドがあるっていう。ああ、あれね、それは覚えた。なんか僕のさ、うん、服のテイストって、例えばグランピングとかした時が良さそうじゃない？あ、まあ、見せてもそんな雰囲気やもんな。そう、それかわいい。
もともとなんか漁師かなんかで奥さんが手縫いでやってたんですよね。そうですそうですそうです。なのでもう一着作るにも相当な時間がやっぱりかかったりするので、なので珍しいですけどサイズによって金額が変わるか、あそうなん、大きくなればその分だけやっぱり時間と糸と使っちゃう、確かに確かに労力もかかるしね。そうなんですよ、正しい、それが一番正しいかな。うん、とかでも確かに長さちゃうけど全然値段見ないし、確かに漁師のさ、あの奥さんでさ、漁師出てったら帰ってこへんか、うん、でも寒いやん、うん、だから手編みでこれ塗っててん、うん、それが始まりやねん。これなんていうブランドでしたっけ。インバラン。そこまで知ってブランドで知らんの。俺名前のこと苦手だそしてこれがさっき言ったオールでございます。あ、これか箱。あ、そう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 、高級感あるね。17万とかお高いね。しかもそれやのに右左の足がちょっと微妙に違うかですね。なんで。それがアメリカ人が作ったりしてるから。あ、適当ってこと。適当だけどちょっとズレがある。うーん、一緒に置くやん、右と左、うん、同じサイズでね、うん、カタカタこっち言うてるからそれがアジアです、ね、物はいいよなねえ。あ、そうそう、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。あと皆さんもよかったらそのロフトまで来てください、はい、店長さんが待ってますんで、いろいろ教えてくれます。ね、確かに、うん、ずっと教えてくれる。あ、まあ服好きなんですね、みんなね。確かに、いいですよね、服好きさんしか来なさそう。うん、ありがとうございます。無事買わせていただきました。はい。はい、ということでね、無事購入させていただきました。ありがとうございます。ということで、ちょっと秋花粉でね、目がしょぼしょぼしておりますが、これだけでも実はございません。動画切り終わった後、なんとですね、たまたま今日本日発売のバルトロを購入しましたので、おそらくもう動画は上がってると思いますが、どうやって買ったんですかって言うのは、たまたま歩いてたらロフトマン、隣のロフトマンで売ってて、今日から発売です。まだ販売して1時間です。あ、僕買いますということで買わせていただいて、その後ですね、まださらにここにも買っております。これは何ですか。このちっちゃいのは私のパタゴニアです。ですよね、はい、今度九州の旅行行くからその時に着るんですよね、はい、あとお仕事着として着るんですよね。はい、ありがとうございます。はい、よかったです。ではですね、もうこれで一旦終わりたいなと思いますので、次回は南賀さんの滋賀店の方に、買い物動画行きたいなと思いますので、次回そちらで、ね、お会いしましょうということで、また今戸さんカメラによろしくお願いします。はい、頑張ります。はい、では、見てもらってありがとうございました。ペコリ。